のりです。やみです。よろしくお願いします。今日は何を？はい、作品販売とかワークショップをインスタで告知してるんですけど、はい、やっぱり写真の撮影が難しいなと思っているので、その写真撮影の時の注意点があれば教えてもらいたいです。写真だよね。 SNS なので基本は今まあ写真になってくるじゃない、はい、で写真の見栄えでやっぱりいろんなこと変わってくると思う ね。当然作品販売してるんだったら売れる売れない写真で絶対出るし、うん、ワークショップだってそのいい写真悪いで参加したいってね、その人が増減すると思うんで、はい、きちんとねいい写真撮ってもらいたいんだけど、で写真は撮影とか撮影方法とかいろんなテクニック、はい、結構いっぱいあるから、それ言うとなかなか動画長くなっちゃうんで、うん、で全部はできないと思うので、はい、もうこれだけはやめようっていう3つを、あ、3つ、ね、あ、3つ、はい、これだけはっていうのをね、はい、説明しますね。ぜひお願いします。でまずは写真が暗い、あるじゃない。ありますねあるのよ、未だにやっぱりあるんだよね。でもう暗いのは印象悪いよね、うん、それなかなか見づらいじゃない。作品販売とかだったらもう暗いだけですごく見づらいので、はい、まず暗いっていうのはね、もうこれ絶対 NG、はいはい、もう基本の一番ダメ、はい、NG ですね。ヤミさんどうしてる、写真暗くならない？いや、なります、なります、なる、うん、やっぱ気をつけないとなるので、日中とかに撮るようにしてます。あ、写真をね、はい、そう、写真を暗くなっちゃう理由はやっぱり暗い場所で撮ってるっていうのが当然あるので、はい、それだけ気をつけるといいと思うね、はい、夜作品の撮影をしない、うん、ライティングはね難しいから、そうですね、そう、ライト当てても絶対暗いので、うん、ライティングが難しいからもう撮影は夜しない、うん、昼間室内でまあすると思うんだけど、昼間窓際の明るいところで撮る、はい、これだけでね、はい、暗いのはねほとんどなくなると思うんで、うん、まずそこをね気をつけてもらうといいなと思います、はい、あとは何かありますか？あとは写真がブレて、はい、ブレてる、あとピントが合ってないってやつね、うん、もう見えないじゃない、はい、これもやっぱり写真が SNS ね、インスタとかだと特に写真大事だよ大事だよねって言われてるのに、いまだにやっぱり見かけるでしょ。そうですね、見かけますね、見かけるよね、やっちゃうんだよねこれね、うん、でこれはもうやっぱり見えないから作品がね、はい、これも基本のやっぱり絶対ダメってやつの一つね、ブレちゃう。はい、ヤミさんどうしてるのこれ。そうですね、やっぱりブレちゃう写真も何枚か出てきちゃうので、うんうんうん、電車モードとかにしてバーッと撮って、まあ、ブレてないものを選んでアップしたりもしてます。なるほど、はい、そうだよね、それいいよね。1枚だけとかね、1、2枚だけね、なんかこう撮ってじゃなくて、はいはい、まあスマホのデータがねっていうのはあるんだけど、はい、もっと何枚も撮っちゃっていらないやつは削除しちゃえばいいので、いっぱい撮っといていいやつを使うみたいなね、うん、そうするとブレないやつ選べばいいから、ね、ブレってもね、はい、それだけでいいと思いますね、はい、今じゃあお話しあった通りに、うん、暗いっていうのが原因と、あ、注意点ですね、あとブレてるっていうのも注意点だったんですが、他にはありますか、うん、あとはね、飾ってないってやつ、ね、飾ってない、飾って、うん、まあそうね、飾ってないだね、そのまま撮った、そのまま、例えばキッチンのテーブルの上で撮ったやつとかさ、うん、ね、作業台の上で、作業台の上で撮るのダメだとは思わないんだけど、ただその撮ったやつをそのままとか、はい、その見栄えがやっぱりいい悪いで変わってくるから、はい、少しフォトスタイリング的なね、ことをするだけでいいよね、はいはい、そうですよね。ヤミさんどうしてる？ちょっと時間に余裕があるときは、うん、ちょっと周りに小物とか飾ってみたりはするんですけど、うんうん、おしゃれ感出す、そうそうです、おしゃれ感出す、グリーンとかを入れてみたりするんですけど、ちょっとね余裕ないときはそのものだけってときは多くて、だよね、はい、そのほんのね、まあ、5分10分なんで、はい、それだけ少し手間かけるだけで全然違うので、うん、なんかその汚いってことはないけど、その取った作業したままのテーブルの上とかはやめた方がいいよね、はい、それだけで全然変わると思いますね、はい、では今回のまとめなんですが、売れない写真これだけは絶対やめてってい いう3つのポイントね。まず暗い、あとブレてたりピントが合ってない、見えない、
あとは飾ってない、ね、周りがなんか少し雑然としててあまり綺麗に見えないみたいな、この3つだけやっていただくといいんですけど、どうだろう、ヤミさん、できそう？これならできそうですね、この3つだけを守るなら。だよね、はい、でもさ、今言ったのなんかさ、そうだよねって多分みんな思うと思うのね。でもやっちゃってない？やっちゃってます。やっちゃってんだよね、はい、そうなんだよね。でこの写真の今言った最低限の暗い、ブレない、あと多少飾るっていうね、うん、これだけなんだけど、でこんなのみんな分かってんだけど、うん、で今時のスマホで撮ったら暗い、ブレるっていうのはないわけよ、やっぱり綺麗に撮れん、はい、普通に誰でも撮れるわけね、うん、でこれを SNS とか販売したいとか集客したい、生徒さん集めたいっていうのに使っちゃうっていうのは、そもそもカメラがどうとか技術がどうじゃなくて、その出してる人の心持ちのとこだよね。そうですね。そうそう、こんなんでいいやみたいなね。そう、はい、暗いって気づかないみたいなね。自分ではね、こんなもんか、これでいいやみたいに出しちゃってるんだけど、はい、そういうちょっとしたところをもう一歩踏み込んで気をつけてやっていく、これだけっていけると思うんだよ、はい、で、今の3つを注意してもらってやっていただければ、まあそんなに変なね画像にはならないと思いますので、はい、これだけはまず3つね外さないようにやっていただくといいと思います、はい、ということで今回は以上になります。ありがとうございました。ありがとうございました。